ところにやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ、今日はここに行きたいと思います。デイリーチャレンジですね。報酬アーティファクトとなってまして、ここで出るのがこんな感じです。キノコが欲しい。キノコ。パワーシェイカーの256も欲しいんだけどね。256のキノコかパワーシェイカー。を狙いたいと思います。キノコがね、まだ253なんですよ。微妙。うん。で、パワーシェイカーは254か。と255を持ってた気がするな。ほらほら、ある。うん。なので、パワーシェイカーか、キノコ、256を目指してやっていきましょう。使うのは槍と無謀の英雄です。それでは行きましょうか。初期 HP1 なのでやられないようにしましょう。で、クリティカルを持ってる。いやいや、これクリティカル入ってるよ。もうすでに入ってた。まあ行きましょう。ああ、火力はもう抜群よ。ちょっと待って、エンチャント敵多すぎないか。まあまあ、もともとね、この変更っていうことで、エンチャントの敵は多いのよね。いやいや、きついかも結構きついかもな。一応あのキャプテンは、あぶね、倒す感じでいきます。そうかそうか、この青いキノコトラップにもかからないようにしないとね。ちょっと待って、戦いに行く。ここよし、この遠距離多いし、やたら突っ込んでくるやつが多いので、槍の意味があんまり、いや、あるね。うん、意味はあるな。ちょっと待って、デスバーターこれ入れとかんと、これまずいぞ。おー、すっげえ。えらいこっちゃだな。ちょっと待って。あ、この持続ダメージが、やたらきついんだな。うん。持続が結構きつい。ちょっと待て、おーい、すごい、ホント、勝てや、再生か。うん、やっぱりね、エンチャントの変更点がついてるとすごい戦いにくい。うん、敵のほとんどがもうエンチャントしてくるんだよね。あっ、やば、いきましょう。まあまあまあ、いけないことはないと思うんでね。でもね、弓を使えないっていうのが結構きつい。ちょっと待て、よし、あぶねー。キャプテン取ったら、倒したら終わる気もするな。ああ、極力なら倒したくはないんですけども、もう、あーやば、あっね、あー、もう落とされる、こいつやばいやばいやばい、あぶね、あぶな。ちょっと待って、パワーポーション出てくれ。あれがないときつい。パワーポーションこれ絶対いるよ。こっちか、よし、ちょっと待て、よし、 OK、 これがないともう始まらない。よし、強制戦闘です。おーい、でもめちゃくちゃ戦いづらい。よし、いけ、弓をね、なんかちょっと使いそうになるんだよな。ちょっと気をつけると、おお、多い多い、結構敵は多い。よし、まだか、まだ出るんかい。よし、 OK、行きましょう。ちょっと、あ、もうパワーポーションが欲しい。
あれがないとマジで無理だ。強制成功だった。よし、ナイス。ちょっと霊気がいる。よし、オッケー。きついって。いやでも勇者はほんとね優秀だわこれ。うわ、これポーションバリア切れた瞬間にやられるからね。よし、オッケー。ほら、まだいる？あ、いた。うわー、いけた。デスバーターがもうちょっとで発動するね。オッケー。で、多分強制振動2回抜けたんで、そろそろクリアではあると思うんだよね。てかキャプテンいないな。探すとかそういうんじゃなくて、もういないな、ここは。おーい、ちょっと、いや、よう耐えてるな、こんなのに。待て待て、無理無理、今のは耐えねえ。あっぶねえ。なんなんこいつ。ああ、味方回復か。よっしゃ、もう落とすな。よし、オッケー、いけた。もうお前はもういいよ、落としてくるから。わあ、いけ、すごい、いけるね。再生とかもうえぐいのばっかりついた。水助けとも欲しい。イエス、オッケー、間に合った。よっしゃ。でこっち、多分もうそろそろ終わりにはなると思うんですけども、ちょっと待て、拝殿だった。危ないわ。おーい、すごい。あ、トゲかい。もうなトゲ多くない？怖ー、もう。よし、いやでももうね、これ槍じゃなかったらきつかったと思うわ。あぶね、あぶね。ポーションバリアの時間見とけ。ああ、この装備だからいけたっていうのも多分あると思います。鍵を見つけよう。そんなのあるの？ああ、こっちにあるんでしょ、どうせ。あった。よし、オッケー。で、多分これで、おーい、クリアでしょうね。やめろって、本当にもう、うっとうしいこいつら。よし、抜けた。おーい、おーいって、やめろ、妨害するな。お、で、これ最後じゃない？あ、ですね、ゴール見えました。最後の強制戦闘行きましょう。あ、ここ全然大したことない。デスバーターもついてるし、全然余裕で勝てますね。もう終わりにしよう。あ、ボスかなんか出る？最後にボスかなんかが出たりする？いや、出ないか？終わり？ああ、余裕じゃん。はい。ということで、いけました。報酬、見てみますね。それでは、どうだ？頼む！ああ、まあね、でも256だわ。
うん、まあ256最強のブラストだけは出ましたね。はい、それでは戻ってきました。待って、ブラスト俺持ってたやつなんだったっけ。255と250、おー、まあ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 、うん、ブラストだけは最強になりましたね。254の時が、68万、それが72万6000。おお、だいぶダメージアップしましたね。おお、よかったよかった。ブラストだけ、まあまあ、狙ったやつではなかったけども、うん、まあまあ、よかったね。256が出て、すごくよかった。で、今日使ったのが、英雄アーマーの、無防デスバータークールダウンポーションバリア。耐久力抜群ですね。無防で、HP が 40% 減ってるんだけども、全然いける。うん。いや、これがあったからこそ、やっぱ今日はいけた感じでしたね。弓が使えない状態だったので。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。